皆さんこんにちは、滝沢勝成でございます。香水の解説動画2本目ということで、ギターソロのフレーズにチャレンジをしていこうかと思います。よかったら一緒に練習してギターを楽しんでいきましょう、いわっしょいっていう感じの動画でございます。よろしくお願いいたします。そんな趣旨です。はい、どうもありがとうございます。ちょっと弾いてみます。あのギターソロのフレーズまず弾いてみます。こんな感じです。ちょっと僭越ながら、すいません、ちょっといきます。はい、ちょっとやってみましょう。こんな感じです。はい、いきます。こんな感じの、フレーズでございます。まあそんな難しくはないと思うので、頑張れば習得できると思うんですけども、一緒に練習してみましょう。Yes! ではでは、参りましょう。まず、人差し指で3弦の2フレット。中指で2弦の3フレット。3弦2フレットと2弦3フレット。で、この部分を IM で弾いていきます。で、同時に弾くと、こんな音がするはず。で、薬指で3弦の4フレットにハンマリングします。ペロンって感じ。ペロンって。ペーからペーロン。ペロン、ペロン。弾いたらハンマリングでペロンとすると。ペペーじゃなくてペロンです。ペロン、ペペーじゃなくてペロン。ペロン。で、この薬指をさらにプリングします。ペロン、ペロンって感じ。ペロン、ペロン。で、薬指がついた状態で一回ピッキングします。ペロウペーってことです。ペロウペー。こんな感じ。で、そのペロウペーのペロが早いんですよ。ペロウペー。ペロウペー。ペロウペー。さあ、ご一緒に。ペロウペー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 。こんな感じ。ペロウペー。あとでこのね、ペロペたくさん出てくるんで覚えててください。ペロペ、ペロペパナ、ペロペ。ペロウペ、ペロウペ、ペロウペ、ペロウペじゃなくて、ペロウペね。ペロ、ペロが入るんですよ。ペロ、ペロ、ペロが入るんですよ。ペロ、ペロって、ペロって、もうペロってよ。ペロってよ、もうペロってよ、ペーみたいな感じなんですよ。で、この中指と薬指で今そのね、3フレット、4フレット押さえてますけども、これをね、ぐーっと上の方に持ってて、実質フレット11と12行きましょう。上から見た時に点が2つあるとこは12フレットです。薬指がそのね、12フレットに来るように、押さえてください。ここです。こんな感じかな。あ、ちょっと角度違うわ。こうか。こうですね。これです。で、ここで弾くとすると、この音がするはず。で、ここに行ったら、2フレット下がって、その次のこの隣のところを人差し指で、2弦3弦をまとめて押さえて、ファンファーンと弾きます。人差し指でこの2弦と3弦の、まあ、実質フレット8フレットか8フレットいくとファンファンファーンって感じで、本当はまあね、1カップだからね、ここのとこは7フレットって言わなきゃいけないんだけども、まあ実質フレットでいきます。実質8フレットです。ファンファンファーンとペロウペファンファンファーンって感じでいきます。これが最初のパターンです。ペロウペファンファンファン。1,2,3,4 ってある中の1ブロックって感じです。で、その次またね、2ブロックいきます。2ブロックまたね、ペロウペからスタートして、ペロウペ。これが2ブロック。ペロウペファン。これが2ブロック目です。ちょろいですね。やってみましょう。まず、ペロウペが来て、上にガーッといきます。ここまでは1ブロックと一緒。で、その次中指で、このね、2弦を弾いたら、2フレット目に行きます。つるっとね、つる。つる。で、戻って弾きます。つる。弾いて、つるっとスライド。つる。戻す。こんな感じ。つるっぱん、つるっぱん。ペロウペヒャーン。つるっぱん。つるっぱん。こんな感じです。後でまとめてやります。で、その次3ブロック目。3ブロック目はまたペロウペからスタート。ペロウペー。で、1ブロックと同じように、ペロウペー。こんな感じで、ファンファンファンをいきます。ペロウペー、ファンファンファン。で、おまけ入る。こんな感じで。ペロウペー、ファンファンファン。こ
ここまで一緒。で、その次、薬指でこの実質5弦の10フレットステン。ブーン。で、人差し指で4弦の8。で、ブートゥートゥーン。そうですね。またそのまま、10、8、8って感じで、人差し指で4弦、10フレット、あ、4弦、3弦の10フレットを弾きます。あ、8フレットだ。すいません。ちょっといろいろ間違えてるわ。5弦10、4弦8、3弦8って感じです。で、薬指で、3弦の10に行きます。ツーパッパッパーン。で、その次またこの薬指を弾いたらツルッと行きます。ツルーン、ツルーン、ツルーン。弾いたらすぐにスライドってことですね。弾いたら。で、またツルッと行きます。弾いたら戻す。弾いたら戻す。ブーツーとツー、ツルーン、ツルーン。久しぶり。こんな感じです。で、その次4ブロック目。4ブロック目が、チャンチャンチャン。ここは一緒なんですよ。その1ブロック目の後半のとこですね。で、その次中指でこの2弦の9フレットを弾いて、このおまけが入ります。チャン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 と。こんな感じです。で、人差し指で3弦と4弦の8フレットをまとめて弾いて、10フレットにツルッといきます。ツルッ。で、また戻して弾く。で、その次、4弦の8、4弦の8、3弦の8、で、2弦の8。そうですね、久しぶりでまとめてこれですね。ペペペ8、8、8、8、8。で、中指で9に行って、10にスライド。こんな感じです。4ブロック目、ちょっとややこしいですね。もう一回いきましょう。こんな塩梅です。これが4ブロック目。で、これでギターソロが完成って感じです。ちょっと1ブロック目からゆっくり弾いてみますね。ちょっとごめんなさい。いろいろと説明がすっ飛ばしちゃったけども、ゆっくり弾いてみます。まず1ブロック目、これ。ペロウペー。で、2ブロック目。ペロウペー。で、またペロペ。3ブロック目。こんな感じでございます。いかがだったでしょうか。まあ、なんとなくね、そのね、メコピができる人は多分今のでできると思うんで、結構、まあ、たくさんの方がですね、今の僕の手元を見て、OK! できた!解決!イェーイ!終了!という人が、いらっしゃるかと思います。まあね、できた人はもう大丈夫です。この動画見なくても大丈夫です。また違うところでお会いいたしましょう。今までありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。あとは、もう、それぞれ、違う道を進んだとしても、僕らはいつまでも友達さ。あとは自由に動いてくれ。いや、そんな感じです。順番に行きましょう。まず1ブロック目。まず最初このペロンウペーがいきますよね。で、このまま指をこのバーッと上げていって、この時に、ね、指を離さないことがポイントですね。そのままこの、ね、スライドして、この、なんかこうね、上に、ぬるるるみたいな感じで、公園に向かうことが、ポイントです。こんな感じで。で、その次にそのまま下ろして人差し指に持っていくと。これが第1ブロック目。ペロウペーってなるぐるーっと上に持っていくと。で、2ブロック目。またペロウペーからスタートして、ペロウペーシャーンと行って、で、この時中指で、トゥルトゥー、トゥルトゥー、トゥルトゥーって、トゥルトゥーって感じで、トゥルトゥー、トゥルトゥーって感じで気がする。このツルットに関しては別に何もないですわ。特にコツとかないですわ。そのまま行きましょう。3ブロック目。トゥルッ。このところ。ちょっとね、スライドっぽくいくとね、それっぽくなります。曲っぽく。タッタッタン。弾いて、スライドして、弾いて、プリングして、弾くみたいな感じで。こんな感じで、ランブンブンって感じで、ブーブーブーみたいな。
ていう感じでブンブンブンじゃなくてブーブーブーみたいな感じでいくとそれっぽい雰囲気が出ます。ブーブーブーです。できるだけその音を伸ばすようにやっていきましょう。でその次にっていくんですけども、最初のこの5弦の10も下からこのねあのブーンっていくんじゃなくてブインブインって感じでツルッとツルッと弾くとそれっぽいです。ツルテタトゥーンって。でこの薬指の3弦10フレットが終わったら、さっき僕ねツルッて言いましたけども、どっちかというとねスライドです。弾いたらスライドでこっちに持っていってツルッとっていくとズパラパウィンツルッと、こんな感じでいきましょう。で4ブロック目ちょっとあの軽くそのそれぞれの音をスタッカート気味にていくんじゃなくて、ちょっと音を切り気味に弾いていくと、美しくいくのかなという感じでございます。で最後にこのドゥルートゥー終わったら、できるだけその音を伸ばし目にして、音を弾いていくと、こんな感じでございます。最後に2回ぐらい、ちょっとゆっくり弾いてみましょうか。ちょっと手とか指とかいろいろ確認してみてくださいませ。いきます。ワン、ツー。こんなことしたら参考にならないじゃないですかね。もう一回いきましょういきます。ワン、ツー、もう一回いきましょう。ワン、ツー。こんな感じの、フレーズでございます。まあギターソロに慣れてる人はね別にそんな大したことないと思うんだけども、こういう単音弾きをやったことがない人にとってはちょっと難しいフレーズかもしれません。でまあね、せっかくいい機会なんで、頑張って練習をしていただければ幸いでございます。それでは今回の動画は以上でございます。あとは頑張って練習をしてみてください。もし何か分かんないこととかあったらね、あのコメントしていただくと、まあ返せるかもしれないんでちょっと曖昧ですが返せるかもしれないので、よかったらコメントしていただければ幸いでございます。それでは、今回は香水の解説動画ということでございました。どうだったでしょうか。まあね、1本目の動画でも結構いろいろなね説明をさせていただいて結構長くなったと思うんですけれども、まああとはね頑張って練習していただければ、うまい具合にこの香水マスターできると思いますので頑張ってやってみてくださいませ。よろしくお願いいたします。それでは今回も最後までご視聴ありがとうございました。また違うところでお会いいたしましょう。グッバイさよならの前に、私、滝沢勝成、YouTube メンバーシップなる有料会員みたいな、なんかそんな感じのことをやってるんですけれども、もしよければそちらの方もご検討いただければ幸いでございますね。コメントに質問とかリクエストとかね、していただくのもすごく嬉しいし、参考になるし、すごい、なんかね、全部返したいところなんだけども、なかなかやっぱそのね、全部返すのはね、結構ね、不可能に近くてですね。やっぱりこの拾いきれないんですよ。だから皆さんもね、そのね、これに質問してとか、これ聞きてとか、これ言いてとかっていろいろあると思うんですけども、なかなかね、その叶わないと思うんですが、でもそのね、ジャワ会っていうその有料会員みたいなメンバーシップに入っていただくと、皆さんからいただいた質問にね、その5分10分、もうじっくりとこの答えるっていうね、そういうラジオ放送とかやってたりとかするので、これだけは絶対に聞きて、これだけは絶対に質問してっていうことがありましたら、ペッてコメントするのもいいけども、ちょっとそのね、ジャワ会の方に入っていただくのもね、全然手っ取ればいいと思うんで、そちらの方もご検討していただければ幸いでございます。よろしくお願いします。ということでございます。それではそんな感じで今回の動画も終わりにさせていただきましょう。また違うところでお会いできれば幸いでございます。これからもたくさん頑張ってギターを練習してみてくださいませ。それではまた違う動画でお会いいたしましょう。さよなら、グッバイ。